辛くなってほしくない。本当に今楽しい時間だよね。辛いと思ったことあんまりないの。あんまりっていうか、なんだろう、みんなとこうして配信してる時は本当にないな。くさみ助かる？くさみじゃないです。今日はね、ムズムズしてないからくさみ出ないの。ごめん、予測していたより早く、へが来ちゃった。ヘクソのへが圧が来てしまった。音圧白さんすいませんでした。